たった3秒でわかる。あなたの隠れた弱点、直感で1匹選んでください。犬、猫、虎、当たってた人はチャンネル登録して、次回診断もチェック。犬を選んだあなた、人に合わせすぎて自分の意見を後回しにしがちです。もっと自分を大切にしましょう。猫を選んだあなた、自由を求めるあまり協調性を欠くことがあります。周囲とのバランスを意識すると、虎を選んだあなた、向上心が強い反面、完璧を求めすぎて疲れてしまうことも、時には力を抜くことが大切です。面白かったら高評価&チャンネル登録よろしくね。